もしやこいつご飯最後に食べたのいつ？金曜日の。分かった、もういい。デートっていうか散歩だなこれ。デート兼散歩兼リハビリ。休み中ずっと引きこもってたんだから文句言わずにしっかり歩いて。へいへい。あのチャーハンやっぱ足りんかった？何気に大食いだもんね。お恥ずかしっす。